皆さんこんにちは。パノラマニュースのお時間です。今週のパノラマプラネットのニュースをお伝えしてまいります。まずはパノラマ TV です。これアニメかな、アニメっぽいですね、アニメだったらこの子、結構踏んでますね、結構踏んでますね。これ麻酔してるんですかね。麻酔してないと痛いと思います。結構かなり痛いと思います。やっぱりね、そう足ピーンになってね、動けないですよね。それは結構こんだけ踏んだとね、結構痛いと思いますよ。かなり厳しいんじゃないかな。気になった方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。続いてパノラマゲームズです。いいのバッキーなーの OK ここからなっちゃうんです。オッケー。銃をガンガン貸してしっかり腕スリングが僕には使うんですけど、はい、しっかり後ろ見ながら走るぐらいなんで、で、リターンの外に行くので隠れる。オッケー、ランプから離れては、から離れても後ろを打つタイミングで横にキュッと行くと止まる。気になった方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。続いて、モンキーテイルフリーです。I drank Fanta Orange for the first time in the wild and it was delicious. When I was a kid, I liked grape better. I feel like I'm an adult. Please tell me which one you like in the comments. になった方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。続いては電気あんま天気予報です。平栗さん。はい、お天気キャスターの平栗です。よろしくお願いします。それでは今週の天気見てまいりましょう。まずまずの電気あんまですね。地域によっては雨が降るところもありそうです。基本的には少し肌寒くなりますので、今週もありがとうございました。それでは次回もお会いしましょう。チャンネル登録よろしくお願いします。パノラマ TV。